2008年5月17日、北外輪山で阿蘇の草原維持とゴミ除去事業が実施されました。この取り組みは、再春館グループの一本の木材団が熊本県阿蘇地域振興局後援のもと、阿蘇の草原を守ろうということで開催された取り組みで、自然環境や自然保護の大切さについて、次の社会を担う小学生に阿蘇でゴミ収集の体験と植物、希少野生植物等の現状観察を行うとともに、専門家による阿蘇の自然が果たしている役割についての環境教育・学習を行うことを通して自然に対する感性、環境を大切にする心を育てることを寄与することを目的に行われました。参加者は午前9時から集合し、県草地畜産研究所で最春館の顧問である和田秀夫氏や阿蘇佐藤市長から激励を受け、ゴミ拾いに出発しました。ゴミを拾いながらも希少植物を見つけては説明を聞き、環境の勉強をしながらゴミ拾いを頑張りました。拾ったゴミは燃えるゴミが 150kg、 燃えないゴミが 300kg という量になりました。一番多かったのはタバコの吸い殻で、次がペットボトル。中にはお弁当の殻やタイヤまでが捨ててあり、そのタイヤの中には空き缶などのゴミを捨てていくという、ゴミがゴミを生み育てるという状況になってしまっています。午後からは環境や野の花の勉強会と火山と環境についての勉強会をして、一日を締めくくりました。